第6章の任命は〇〇戦の後、新緑章の空席をつかみ取る3人の候補者と可能性。皆さんこんにちは、宮司のコーランです。今回は新緑章の空席をつかみ取るのが誰かについて考察していきたいと思います。ぜひ最後までご覧くださいね。なお、こちら本誌ネタですので単行本派の方はご注意くださいね。任命の儀において新緑章を5名まで任命した後、最後の一席は空席にすると宣言したせい。これにより将軍位を持つ新将たちが激しい空席争いを繰り広げることになるはずです。果たして空席となった新緑大将軍最後の一将は誰が掴み取ることになるのでしょうか。明らかになった新緑将の条件や史実をもとに新緑大将軍の空席を掴む将を考察してみました。投稿後2時間以内のコメントは一部を除き全返信させてもらいますので、あなたのご意見、ご感想などをぜひコメント欄で教えてくださいね。もし面白いと思ったら動画下からチャンネル登録と高評価をお願いします。1、条件の整理。まず今回の任命の儀において確定した新緑章となるための条件を整理しましょう。聖夜王戦の発言によってこの2点が明らかになっています。まず1つ目の条件である戦の強さですが、この強さの捉え方がクセモノですよね。あえて戦のと言及していることから、新緑章に求められているのは軍を率いての強さということになります。6章に名を連ねるからには単発の武功ではなく戦に上昇できる将としての強さが必要なのですね。確かにこの点で言えば、すでに選ばれた5名にはその将としての強さが備わっていると言えます。そう考えると壁は後ろ盾がいくら強かろうと新緑章に選ばれることは難しそうですね。そして空席をつかむ将軍を考える上で重要なのはもう一つの独立系という条件ですね。歓喜の6章増員提案に対して王翦が返した言葉からこの条件が読み取れます。この王翦の発言は6章の席を増やしてしまえば詫び振る兵が足りなくなるというものでした。見方を変えれば、すでに新緑章に任命された5名の誰かの配下を新緑章に選んでしまえば兵を振りまとめる指揮官が不足してしまい、肝心の俊敏さが失われることにつながります。そのため新緑章の5名の軍に所属する将軍たちは実力者でも第6章に選ばれることはないでしょう。この点で考えると残念ながら6海も新緑章候補者から外れてしまいますね。2、決定時期。また聖が任命の儀の終盤で語ったセリフからさらに最後の一席の候補者を絞ることができます。任命の儀から時をかずしてということは、ここから数年以内に第6章が決まるはずです。史実の流れで考えると秦はしばらくの間趙侵攻に再注力することになりますので、必然的に新緑章最後の一人の候補者は朝鮮戦の参戦者から選ばれると思われます。そして重要なのはこの後秦は趙に対して数年間の苦戦を強いられることになるため、朝鮮戦において誰かが大武功を挙げる機会は歓喜が胡蝶を破る兵糧の戦いに限定されることに。この戦いで歓喜軍に随行して胡蝶の首を取れば新緑章になれる可能性がありそうですよね。その次に大武功の機会が訪れそうな観光略戦は紀元前230年で任命の儀から4年経っており、時をかずしてとは言い難い時期のため第6章の決定は兵糧の戦い直後と考えられます。ここまで挙げた条件を踏まえて新緑章の最後の一席をつかむ有力候補3将を可能性の高さとともに考察していきます。3、可能性1、李信。まず最初に考えられる候補者として李信が挙げられますね。大将軍へ昇格するための武功が敵の大将首になると考えると、自らが先頭に立って戦う李信が胡蝶を打ち、その功をもって第6章になるのかもしれません。ただし李信の可能性を考える場合、問題になるのが将軍としての強さです。李信は本能型の片鱗が見え始めたとはいえ、今のところ軍略は火力点頼りであり、将軍としての強さを考えると総合力では蒙恬や王鵬に劣ると言わざるを得ません。また李信は最近まで歩兵隊の弱体化の影響で連敗を繰り返していたこともあり、新緑章の選考基準である戦の強さを見た場合、どうしても評価を下げざるを得ないでしょう。第6章を決めるのが数年後であれば飛信隊の不調も帳消しになっているでしょうが、年内に最後の一人を決めるとなった場合、李信が6章になる可能性は最も低いと言えそう。
維新にはまだまだ活躍の機会がありますので、空席をつかみ取る形ではなく、他の6勝と入れ替わる形での新六大将軍就任を果たすことになるのではないでしょうか。4. 可能性に、オーホン。次に新六大将軍の空席をつかむ可能性があるのが、オーホンですね。オーホンも、自ら先頭に立って戦う将軍なので、都庁を打つ可能性が高いと考えられます。またオーホンは、軍略面でも高い能力を持っており、その素質は新六将の党も認めるところです。さらにオーホンは、若手三将の中では何度もいち早く、昇格を果たしてきた実績もあります。これまでの流れに沿うのであれば、オーホンが、いち早く六将入りをする可能性も高いでしょう。ただし新六将入りの機会が、歓喜が中心となる平陽の戦いだと仮定すると、少々懸念が残ります。オーホンは生真面目な性格ゆえに、若手三将の中で、最も歓喜と反りが合わないように見えますし、そんなオーホンが、歓喜軍中心となる平陽の戦いで、主だった活躍ができるかは怪しく思います。今オーホンの上役となっている王翦なら、歓喜との性格的な相性は予想できるでしょうし、玉鳳軍を歓喜軍の元に送ることなく、自らの手元に置き続けるのではないでしょうか。5. 可能性3、モーテン。最後にモーテンですが、私の予想では彼が最も新六将の座に近いと考えています。モーテンは、その戦闘方法ゆえに敵将首を上げづらく、彼が胡蝶を打つ展開は予想しづらいですが、若手三将の中では最も軍略面で秀でており、新六将に求められる将としての強さを、すでに備えていると言えます。モーテンが直接胡蝶を打たなかったとしても、彼の策によって胡蝶撃破の好機を作り出し、背後の愛戦が胡蝶を打ち取るという流れなら、十分に考えられるのではないでしょうか。また、若手三将の中で最も柔軟な性格のモーテンなら、歓喜が非道行為を示唆した時に、表立って激高するのではなく、裏で冷静に立ち回って、歓喜の暴走を抑えつつ、戦果を上げることができるでしょう。そして、史実の記述から考えても、モーテンは他の二人と比べて中華統一までの記録が少なく、維新との左進攻以前の記述がほぼありません。そう考えると、モーテンの活躍は史実に縛られず、自由に描くことができるため、平陽の戦いの時点で大武功を挙げるという展開にもしやすいと思われます。新六大将軍、最後の一席が有望視される、真の若手将軍三人組。最後の一席をめぐる競争の勝者が誰になるのか、描かれる日が楽しみですね。本日も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。今後の展開はこうなってほしい、これが気になった、などありましたら、ぜひ、コメント欄で教えてくださいね。本日はここまでです。ぜひ、チャンネル登録、高評価をお願いします。もしリクエストがありましたら、コメントやツイッターで教えてください。以上、軍師のコーランでした。またね。